ゴロさん、おねえねえかラム逃げた。なんで逃げんの。ラムねえねえねえねこ。階段が一番エアコンも効いてないし、ちょっとむせるけど猫たちには環境がいいみたいです。エアコンの部屋よりもここで寝てるのが多いかな。猫ってエアコンあんまり好きじゃないみたいなね。あんまり暑かったらエアコンの部屋でずっといてるけど、30度ぐらいだったらこの踊り場で階段でみんなくつろいでる。結婚で冷たくて気持ちいいしね。ゴロ何見てんの。なんかいてる。なんか虫いてんの。これ母ちゃん。なんか虫やった。降りてきた。降りてきたじゃん。怖い怖い。階段でこんなことしてた。怖い怖い。落ちるわ。ゴロさん落ちるで。危ない。姫ちゃん、お口治ってきましたか。姫ちゃん、ちょっと見せてよ。血の塊が取れたじゃん。ちょっと見せて。ここちょっと触ったらダメやな、まだな。痛々しいな。はい、ごめんごめんなさい。